はい、どうも皆さんおはようございます。ユージャック代表の佐藤です。そんな感じで今回はね、ユージャック睦沢オートキャンプ場の方でソロキャンプ楽しんでまいりました。今回はね、今後ろに見えているようなスタイルでサーペントテントに薪ストーブを入れてソロキャンプを一泊行ってみたわけなんですけども、このサーペントテントに薪ストーブを入れてみたっていう感じの装備の詳細とか、そういったものに関してはまた後日アップロードする予定となっておりますので、ぜひそちらもご覧いただきたいなというふうに思います。そんな感じで本日の動画は以上となるんですけども、本日の動画が面白かったという方はぜひグッドボタンよろしくお願いいたします。あとチャンネル登録がまだお済みでない方は、右下の赤いボタンからチャンネル登録をしていただきまして、その後現れる通知設定もオンにしておいてください。あと合わせましてこちらですね、はい、ツイッター、インスタグラムやっておりますので、こちらも合わせてフォローよろしくお願いいたします。合わせましてこちらも、はい、インパラキャンプのブログ、毎日キャンプ系の記事更新しておりますので、こちらも合わせて読みに来てください。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。さよなら。